はいどうもこんにちは、エトナです。今回こちらの一足を積んだデュアルの方でガチマッチに潜っていきたいと思います。で、一足なんですけど、太刀打ちの一足度アップや、あとジャンプキャンセルをした時の、なんだろう、空中での移動が速くなって、結構ジャンプ打ちとかでね、相手のエイムをずらせるんでね、かなり強いなと思います。前までね、ちょっと一足あんまり積まなくてもいいんじゃないかなと思ってたんですけど、1積むだけでめちゃめちゃ変わることに気づいてしまったので、その強さを見せていければいいなと思います。はい、それでは早速行ってみましょう。ゴーゴー。さあやっていきましょう。マンタマリアのガチエリアということでね、マンタマリアかなり雨が強いので、デュアルスイーパーうまく刺していけるんじゃないかと思います。はい、ではやっていきましょう。味方がリールガン、マニューバ、チャージャーで、相手がプラベチュ、ハイカス、なんだね、カーボンか。カーボン、ケルビン、ベッチュと。プラベチュ流行ってるね。強いもん。強いんだが、デュアルも強いんだよな。こうやって、ジャンプ打ちで倒していって、出していって。はい、ナイス。サノチ入って。サノチ入りました。で、雨溜まった。どうしようかな、雨。まあ、取っといて。正面、ハイカス。強っ。それ届くんだ。いやー、プラフ、疑似にかく、マジで強えな。ヒル速エグすぎる、マジで。マジでエグい。エグチ、エグチ。ということで、カーボン詰めてる。あー、あと2発だけ。なんかいるね。なんか絶対そこいるね。よいしょ。マニューバーはやっていけるかな。危ねえ。あ、ケルビンか。やって。さあ、ナイスプレッサー。プレッサーと雨、よー、いい感じに噛み合って。ちょっと待って、これやれ。いやー、あと一発マジか。三発しか当たらんかった。こういう時ね、疑似二角、あ、疑似三角、疑似三角デュアル使いたくなるよね。今の、疑似三角だったらやれたんだけど、まあ、ギアね、めちゃめちゃギア枠圧迫するから、あんま好きじゃないんだよな。さあ、二枚やって、からの、自宅にカーボンいるな、これ。カーボンも、カーボンやって、ナイス。で、3落ち入っていくと。さあ、とりあえず、飴貯めたら、飴貯めてもね、とりあえず適当に詰めれば勝ちな気がする。いや、炭酸塗り強いんだけど。ナフ入ったんか、あれ。逆に強化いってね、炭酸の塗り強い。待って、危ね。ちょっと待って、これやばい。これ逃げます、逃げます。ダブルプール！いや、それは、聞いてないんだけど。トラップ45ダメージになってマジ強くなったな。普通に死ぬこと増えてきついわ。いや、今のトラップ腹立つわ。はい、油断してるところを勝っていくと。あー、俺も油断した。これ油断したね、これ。狩られたね。敵にもやって自分でもやっていくと、ちょっと動画投稿者の鏡なんじゃないですか、これ。綺麗なね、フラグ回収というか綺麗なオチというか。アーマーついたやつは、オッケー、剥がして。怪物、あ、そうですね、メインさっき言ってなかったんですけど、メイン性のアップは結局ね、外しましたね。なんか、デュアルスイーパーで、その、射程ギリギリで戦うことがあんまりないので、で、アーマー剥がす、目的とか、アーマー剥がす意味では、怪物の方が多分優秀だと思うんで、怪物やったら、スフィアとかバブルも壊せるし、アーマーも割とすぐに剥がせるんで、なのでメイン性のアップは外して、怪物にしました。多分こっちの方が使いやすいですね。やってみてる感じは。さあ、投げて。とりあえず雨。雨が強いな、やっぱ。エリアの雨最強だ。で、2枚、あ、やばって。待って。え、エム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 、いやー、プライム強えな、マジで。2発当てればいいもんね。強え。だいたいやっぱ打ち合うときって足元、足インク踏んでるから。さあ、沼ちゃんと見せかけてジャンプキャンセルから倒していって、そのジャンプキャンセルしたときの一足も上がってるからね。これかなり強いですね。で、カーボンローラやって、正面なんだね、わかんない。雨溜まるかな？溜まらなそう。あ、溜まるか。割とスペシャル溜まるな、やっぱ。デュアル濡れるね。スペシャル全然溜まる。で、これ、雨降らしで怪物にぶつけた場合、一瞬でも雨降らしが当たったら、相手のアーマー剥がれるんで。
それもなかなか強い点だと思いますということで、残り1分、まあ落ち着いてスペシャルを貯めていけば勝てるかな。どうしようかな、これさあ潜伏入れちゃうか。バレてる、あ、バレてるかな、バレ、ナイスナイスナイス、ベッサ、オッケー、やりま、待って、やれんかった、ごめん、やれんかった、やってくれてる、ナイスで、プライムは倒していって、で、左のこいつラストかな、ケルピンもオッケー、倒して、こうやってね、一足でエイムずらして、こっちのエイムだけ合わしてっていう、これがマジで強いっすね。さあ、ポイッと。カーボンローラー、降りてこい、キル取れ。さあ、キルを稼げ、うわぁ、うわぁ、おらぁ、カーボン、カーボン、カーボン、当たんね。はい、ナイス。こんな感じでね、一足、割と活かせたんじゃないかなと思います。いいね。いや、これ本当に、いいギアを見つけてしまったよ、俺は。はい、ナイス。さあ、チョウザメのガチアサリの方をやっていきましょう。さあ、チョウザメね、アサリ、高台から入れれるんで、なるべく高台を、取っていきたいところではありますが、いや、変節ええな、相手。白傘、傘2枚か。白傘とキャンピングがいるから、なかなか倒しづらいな。さあ、落ちちゃった、落ちちゃったから、スライドで詰めて。いやー、待って、これはきついかもしれないと思いきや、はい。じゃんけんでね、倒していくぞ。じゃんけんの一足上がってのマジでかいわ。待って、めっちゃ曲者当たった。いや、これ、これね、こういうのあったらね、ほんとメインスナップ積んどけばよかったなってなるね。今のメインスナップ積んでたら多分やるかな。まあ、曲者意識だったらやっぱ欲しいけど、結局、曲者狙うぐらいやったらちゃんとね、普通に射撃した方がいいんで。怪物でいいかな。左、正面高。いた。いたけど、やれるかな。やった。あぶねえ、倒していくと。キャンピング。いやー、キャンプ、つえ。さて、これ、どうしようかな。つえな、キャンピング。硬すぎるわ。痛い痛い痛い。痛い痛い痛い。ちょっと待って、やめて。やめてやめてやめて。ほんとにやめて。で、一応アサリ集めたんだけど、まあ無理だよな。硬すぎ。メイン戦の 1.3 か。めちゃめちゃガッチガッチやん。ザブングルか、お前。超カチカチやんけ。やーべえな。あれは倒せんわ。で、正面だけ。いやー、そっからね、こう、こうやってアサリ入るからね、このステージなかなかあかん気がする。ああいうアサリ見方しちゃうから。いやー、これやばいな。とりあえず左行くけど、あ、待って、まだ続いてるアサリ、ちょっと待って、やばいやばい。やばいけど、オッケー、終わったから、いけるかな、正面高。正面高からできれば入れたい。雨降らしでどかしつつ、いやー、これいけね。いやー、どうしようかな、これ。倒せない。無理やり行くか。よいしょ。で、逃げる。逃げます。うい見えんかった、トーピード。マジか。いや、強えな、トーピード。いや、シューターでもさ、なかなか辛いのに。例えば、ダイナモとか、エクスとか、ブラスターとかね。かわいそうだよな。一発一発か、重い武器に対してのトーピードめちゃめちゃ強えだろ。シューター目線でも結構きついからね。一回逃げましょう。逃げるけど、これやばいな。正面、自宅か。いやー、待って。本当に。いや、白傘やばい。白傘やばい、マジで。逃げれた。いや、これデュアルのいいところだね。逃げまくれるっていうのは、でかい。一枚やって。で、白傘も。いや、待って。やるね。ちょっと待って、これ。ナイス、ありがとう。結構硬いんだよね、白傘。やっていって。あ、一応リードはされたけど、待って、これ。またアサリ続くんじゃね。さあ、この沼ジャンはボムで勝って。やばい、めっちゃいる、待って。やばいやばい。やばい。本当にやばいあ、リードされてない。あ、あれか、同じ数値だったから、あっちがプラス1ポイントになったのか。オッケー、リードされてないならまだ全然いける。けど、あえてガチアサリ作ってんだよな、これ。
相手のね、アサリ意識高い。やばい、味方に落ちちゃった。どうしよっかな。やばいな、これ。いや、どうするか。ガチアサリ拾ったやつは。うわ、飛べんのか。で、うまー。これやばいね。で、リードされて、さらに、しかも、この、キャンピング。このキャンピング、えぐいな。いやー、バブル吐きながらキャンプやんな。えぐい、マジで。さあ。一応割れて。で、やばい、これ入れられてる。どこだ、敵どこ、敵どこ、敵。やれやれ、そいつやんなきゃ、アサリが。オッケーオッケー、やっていく。やっていって。右高維持するから飛んできてほしいな。いやー、バレた。オッケー、やって。今の一足できたね。空中でふわーって感じで、一足移動できた。やばい、死んじゃった、ごめんなさい。おおっと、味方が神か、これは。戦ってるうちになんか入れてくれた。え、これ神じゃね、味方。やば。いや、今のナイスすぎじゃん。いや、ナイス。おいや、あのジャンプした味方天才だろ。あぶねー、ナイス。いや、よかったよかった。はい、というわけで今回の動画はここまで。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは、じゃあの。